なんだろう、これといってなんかゾッとさせられるような話っていうのはそんなにないんですけど、今ちょっとパッと思いついたというか、はい、その、あった、そういえばあんなことあったなみたいな話で、うん、自分今でこそ今関東に住んでますけど、うん、本当に小さい頃、自分関西に何年かな、8年ぐらいか、8年かな、8年間ぐらい住んでたんですよ、うんうんうん、でちょうどだからまだ小学校の何年生か、1年生か2年生ぐらいかな、うん、1年生か2年生ぐらいで、でまだまだあの自分がちびっこのガキなんで、まあ高学年とか中学年ぐらいの子たちと一緒に集団で下校してくださいみたいな感じで下校して、でまあさ、言われてもそのまま素直に帰るわけじゃなくて、やっぱり公園とかで勝手に遊んだりとか、うん、ギャハハギャハハって遊んでて、でいつだったっけな、どれぐらいだったかな、大体5時ぐらいかな、5時ぐらいまで遊んで帰るかって言って、でしかもその 4人かな、俺含めて確か4人だったんですけど、4人で全く同じマンションに住んでて、で4人で帰ってって、で、ただいまってなるかと思いき や、うん、いやなんかすっげえその大人たちがすっげえ出入りしてるんですよ。ああ、なんか深刻な空気がね、はあみたいな、うん、何かあったって感じでって、まあいいやと思って、うん、じゃあねまた明日ねって言って、みんなでエレベーター乗ろうとしたら、エレベーター乗ろうとしたら鑑識がいて、えどういう感じ、うわうわマジ、鑑識がいて、あちょっとごめんねごめんねって、俺らまだもう低学年でガキンチョです、うん、あごめんねちょっとねエレベーター使えないなーって、使えごめんねって言って、奥のエレベーターチーンガーって開けて、まっかいバーってこわええええみたいな、いやタイミングもタイミング、よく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 こうやって床見たら、そっからザーもう今もこの…これも…これも…いや…まだ具体的な詳細で言うところの…うん、あ、確かに事件…そうそう、何だったの、結局、未遂だったのかな、確か未遂だったから、多分助かったらしいんですけど、なんか、喧嘩かな、かなんかで刺されて、おお刺されて、でしかも思った以上に出血が止まらなくて、でエレベーター乗って、うん、で1階だったっけな、1階どこだったかちょっと覚えてないですけど、うん、もう知り、なんかすぐ近くにあった、うん、エレベーターから近いところにあった部屋番号をドントンって開けて、うん、助けてくださいって言って、そのまま搬送って感じだったらしいですね。わあ、ガチの殺人ミス、まあ、これやばかったですね、喧嘩で刺すんだ、いやだからもう俺初めてです、俺 ドラマでしか見たことない、あの番号カードみたいな、あー123こうやつ見たの初めてです、うん、俺も相棒でしか見てない、相棒でしか見ながらいっていう、クシッカシッて、やっばえ、俺見たことないわさすがに、俺もそれはないね、うん、しかも自分が住んでるところやぞみたいな感じで、電車はね、電車はエグいな、なんか東京の方で、はい、ねえあのね、ね、駅がね、日吉かな、はい、東急東横線の確か日吉だった気がする、はい、なんか日吉か、多摩川の一個前、田園調布かな、あー田園調布、なんか下に潜って、はいはい、暗いああいう感じの、はい、下に潜った駅だった気がするんだけど、東の方で、パー降りて、イエーって止まって、え、なになになにってなって、急に、非常ベルみたいなのがあって、はい、駅、ザー来て、急に、もう、一瞬の出来事で、一気にブルーシートが、もうそこ一帯貼られて、貼られてっていう、うわー、マジかーって。ってなった。いやなんかね、あの日吉だからきっと特急が止まるから、はい、あのそんな速度出してなかったと思うんだ。え？何？あ
そんな速度出してないから、はい、まあそんなぶっ飛ぶみたいな、はい、飛び散るとかじゃなかったんだろうなっていう、はい、そんな話してたの今、はい、見たの見たの、あだから遠くの方でパッキーって非常ベリー息だー来てブチッペッ息揃ってんじゃねえっていう話やばを、だからそのあそう、あ赤いエレベーター事件ちょっといや自分の使ってる今よく頻繁に使ってる列車で、うん、まあ、一つなんかちょうどその駅の区間だけ踏切が確か一つしかないんですよ。あこの駅と駅の区間内で一つしかなくて、でそこでの踏切事故や、あと単純になぜかわかんないけど普通に駅構内での人身事故も多い、うんうんうん、駅が1個ありまして、1個マジでやべえなって思ったのが、うん、そこ各駅しか止まらないんですよ、はいはいはい、そあとは全部すっ飛ばしていくんですけど、うん、でそれでバイクかな、うん、バイク運転してる人とぶつかって、うん、急行列車か回復かは覚えてないんですけど、うんうんうん、パーンってやってで実際その人が大丈夫だったかどうかまでは覚えてないんですけども、うん、当たった時に腕がすっ飛んで、うん、すっ飛んだ腕が近くにあったスーパーにバーンって貼り付ける、うわー映画でしか見たことないやつみたいなウォーキングデッドほんとだよ、ほんとだよみたいな怖っっていうのは聞きました、ね、なんかあるんだよね、ありますね、あるところにはあると思う、映画でよくやるような描写はさリアルでも全然あるってことよね、実際に存在しますからね、目の前で、まあ、間近で見た人はほんと少ないだろうけど実際あり得る話ってことだもんね、そうだね、だのね、フィクションだけどノンフィクションだね、実はあれくらいのことありえますよみたいな、いや、恐ろしいなんかガンツだったからね本当に完全ガンツそうだね、いや、俺あんな近くで見てないけど、うんうんうん、ガンツだった、うん、で、あの人間のやっぱ恐ろしいとこはそれを写真で撮るやつがいるっていうのがね、あーあーやっぱ怖ってなったね、そっちの方が怖ってなった、実際に今そうですね、まあ、ちょっと話を戻すけど死にそうになった経験からするとそういうふうに思う、うん、ああ、死にそうになった、いや、別に俺がもうすぐあと 何秒死ぬみたいなそんなわけじゃないんだけど、うんうんうん、これも電車の話なんだけど、はいはいはい、関東で大気になった時、うんうんうん、2、3年前かな、そうだね、あ、もっと前か、もうちょっと前かもしれない、ありましたね、相当雪が降って、相当雪ふん、やばい時あったね、超積もった時があって、うん、で、その時の帰りにそれも東横線なんだけど、うんうん、池袋から福都心で東横で武蔵小杉を乗って、うんうんはい、で、俺乗り換えだったんだけど、うんうん、まあ大雪だから、うん、まあ人全然乗ってない、はい、そもそも乗ってない、そう、そもそも乗ってなくてもうみんな早く帰って、うんうん、まあ俺はまあ仕事やっててなんかいろいろあったから遅く帰って、もうほんと終電前ぐらいかな、で電車乗って寝ててパッと来て、あ、武蔵小杉で降りなきゃ、パーッと降りて、うん、そしてその電車次の新丸子、新丸子でいいのか、うん、で、前の電車とスリップしてぶつかって俺座ってるところ潰れてんのうわーやばーって思って、九死に一生得たね、本当に、結構ね、あーそれ、あー、まあ確かに怖えなって、うわー怖、それめっちゃ怖え、マジで怖っ、普通にベチャって潰れてた、あ、もうピッシャン怖いんですか、そういう感じ、あ、なんかもうぶつかってぐしゃぐしゃぐしゃみたいな、あ、ひしゃげにひしゃげてるっていう、そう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 、で、俺まあドア側好きで、で、車両と車両の間
にシルバーシートがあって、ここのドアに座ってて、はい、シルバーシートがあって、普通のがあって、こっちがシルバーシートがあって、はい、普通の、で、ここ車両もつながる、つなぎ目、ここら辺がブシャッて、うわぁいや恐ろしいね。まあまあまあ、自分が乗ってた電車が後で事故に遭ったって、もう相当怖い話だね、うん、なんか後ろからか前からかで追突してみたいな。だ多分あの乗務員の人が死んじゃったでしょ。いや、生きてる。生きてたんだ。あ、よかったね、それは。でも、だってぶつかるって、だって逃げるでしょ。まあ、そうか、まあ、そうか、そうか、そうか、もう危ないって逃げたね、うん、俺寝てたから。そうか、そうか、そうか、逃げれない買った、もしさ、あのまま寝過ごしてたら。なるほどね。っていう、本当起きてよかったね。でも、別にいつもで、普通に家帰ってテレビ、ああ雪降ってんなーとか言っていたら、東急東横線11日事故のためみたいな、大雪のため、なんか事故で全線運休みたいな書いてあって、あ、マジか、早めに帰ってきてよかったなと思って、まあいろいろと雪情報見てたら、東横線の元住吉の駅でぶつかって、車両同士がぶつかって潰れたっていうニュースを見て、ああマジかみたいな。超怖えよ。でもまあ別に被害に遭ったわけじゃないから、まあね、別に怖いなとは思わなかったけど、危ねえなっていう。まあいや、あと一歩だったよ。何かタイミング間違えて寝過ごしてたらアウトだったし。まあでも起きたからね。まあ起きただから危ねえなぐらいだった。まあね。いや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 、本当に怖いね。